おはよう。こんにちは、ドクターはじめです。皆さん、美容室行きますか？美容室って基本的に、まあ、月1回。少ない人で2ヶ月、3ヶ月に1回ぐらいのペースで美容室に行くと思う。だが、美容室っていうのは、もともとその髪の毛が長くなってきたなと思った髪の毛を切りに行って、理想の髪型になる。つまり、どんな髪型でも、美容室に行けば理想の髪型に近づけてくれる。ということは、1回美容室に行くと理想の髪型になるじゃないですか。この理想の髪型でさらに美容室に行くと、さらなる理想の髪型に近づく。理想の髪型を理想の髪型に近づけて髪型で別の美容室に行って切ってもらうと、さらに理想の髪型を理想の髪型に近づけた形を理想の髪型に近づけた理想の髪型になる。これを10回繰り返すと、人は完璧な理想の髪型に近づくことができるのではないかと私は予想した。というわけで今回は僕の可愛いモルボットに実験台になってもらった。彼には1日かけて美容室10カ所に通ってもらい、理想の髪型を追求し続けた結果、どのような髪型になるか検証していこうと思う。では行こう。坊主になんのかな。日頃から髪の毛切りたい、髪の毛切りたいと言っていたご様子、今回の実験で理想の髪型に近づけるのでしょうか。おっと、最高の仕上がりです。このままカットを終えたいところですが、あと9店舗あります。この後どのように変化していくのでしょうか。楽しみです。2店舗目です。髪の毛の長さ的にはまだ切りやすいはず。すでに完成形であるこの髪型からどのようなアレンジを加えていくのでしょうか。ここで衝撃の短さ。2店舗目でまさかのこの短さ。この先残り9店舗、嫌な未来が見えてきました。3店舗目はトニー&ガイさん。おしゃれな店ならではのおしゃれなショートヘアに仕上げてくれるのでしょうか。かっこいい髪型です。サイドがかなり短くなっていい感じ。すっきりとしたこの髪型は残念ながら保つことはできません。次に行きましょう。4店舗目です。さあ、なかなかもう切る場所がないのでは。この中でどのようなアレンジを加えてくるのか楽しみな局面ではあります。おーっと、まさかのカラーチェンジ。黒髪からほのかな茶色に。おしゃれだが頭皮は痛そうだ。おしゃれに我慢はつきものとはこのことか。5店舗目です。さあ、色は変わったものの長さは変わらずショート。ここからどのような変化が見られるのでしょうか。おーっと、ここでパーマか。わずかな生き残りの髪の毛にパーマがかかっている。いい感じにパーマかかってますね。絶妙なおしゃれ感が増したが、あと5回美容室に行ってもらいます。6店舗目です。もはや本人にも美容師さんにも申し訳なくなってきましたが、止めるわけにはいきません。あと5店舗頑張っていきましょう。結構切る場所がないと思うんで、なんとか可能であればはい、よろしくお願いします。いえいえ、わかりました。よろしくお願いします。ありがとうございます。はい、おっと、おしゃれだ。反り込みがおしゃれだが、遠目で見るとあれ、出川、出川やー。はい、7店舗目です。さあ、反り込みも入った。ここからどう変化する。反り込みが増えるパターンは考えられますが、ここは美容師さんのセンスが問われる。反り込みがなくなった。完全に出川になってしまいました。横髪がほぼありません。もはや鼻毛の方が長い。8店舗目です。サイドはもういじる余地なし。あとは前髪かトップぐらいですが、どうなるのかもう僕も知りません。サイドの短い部分が少し上がった。出川ではなくサッカーの中田英寿選手の雰囲気が出てきましたが、本人はサッカーがとても下手です。練習しましょう。9店舗目です。もうここまで来たら分かりません。あとはどうなるのでしょうか。坊主にされるのも時間の問題かもしれません。短い。てっぺん以外はほぼ坊主です。さあ、最後の店舗にバトンを渡された。はい、というわけでようやく9店舗が終わって、
次がラストの10店舗目になります。これで理想に理想を重ねた上の史上最強に男性の理想の髪型に彼が近づくことができます。ちょっと見ていきましょう。ほぼないです。はい、というわけで最後の美容室で彼はどのような髪型にたどり着くのでしょうか。結果がとても楽しみです。では行こう。さあ最後の美容室です。あとはもうなるようになるのでしょう。果たして待つのはモテヘアか、それとも坊主か。あれ、ここはどこ。いや、お目覚めのようだね。はじめ気づかれたか。君は今人間の理想の髪型だ。さあアイマスクを取ってみるがよい。